地下空洞では超高出力レーザー障壁が行く手を阻んでいる。これがある限りこの先の深度には何人も到達できない。そこでお前の仕事だ。レーザー障壁を発生させている巨大航路、これを内側から破壊し機能停止させろ。障壁がなくなれば以降は完全に未知の領域だ。その先にコーラルはある。なるほど、ちょっと厳しいものがあるんじゃないかな。ホルダーはまるでコーラの集積地点を把握しているかのようです。あの核心は一体どこから。侵入者から格上げになったようだな。企業の反応はない。この侵入は私たちが一番乗りのようですね。全部破壊した中ありそうなのに、どうやって行こうかなって感じ。ここに乗ったのはいいけど、
理だし、無理でし。メインシステム戦闘モード起動。無理でし。ミッション開始だ。中央の巨大航路を破壊し、レーザー障壁を解除しろ。レイブ、まずは内部の侵入を目指しましょう。はい。山からやってくれてよ。はい、はい、はい、わかんない。やめて。また。あ、やだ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 。くそったれがよ。
し、オッケー、ログは手に入れたぞ。よし、武器もなんか手に入れたぞ。一周したのか。一周したっぽいな。ああ、ダメなの、これ。ここじゃない。どこだ。外周に沿って進め、621。内部への入り口があるはずだ。このアイテムもゲット、データか。で、ここ落ちたら絶対もうここまで来た工藤が水の泡だから、リペアキット残数したくないんだよ絶対。621、変圧チャンバーを探せ。それを壊せば出力超過による炉心爆発を引き起こせる。炉心爆発ってあいつは起きれるんだよ。いるやん。
手に入れた。ああ、ここで拾ったやつだ。地底旅行はどうだい、ウォルター。強制執行システムが完全停止した。621の道連れを狙ったようだが、あいつは生き延びている。なるほど。惑星封鎖にも風穴が開きそうだね。企業の方はどうだい。未踏領域を前にアーキバスから待てがかかっている。いよいよ近づいてきたからね。みんな揃って仲良くゴールとはいかないだろうさ。連中としてはここでベイラムを消しておきたいのだろう。どう転んでもアーキバスの勝利は揺るがなそうだが、
短期的にはそうだ。だが俺は最終的には621がキーになると見ている。だからこそ受ける仕事はあいつ自身が選ぶべきだ。友人たちの意に沿わない結果になってもかい？友人か。それならあいつにもできたのかもしれん。うん、レイブン、アーキバスからの指令に加えてルビコン解放戦線からも依頼が届いています。差出人はミドルフラットウェル。解放戦線の実質的指導者があなたに会いたいそうです。新着メッセージ一件。登録番号 RB23、 識別名レイブン。あなたの実績情報が更新されました。アリーナにおいて S ランク隊の仮想戦闘が解放されています。まだ。これより先は特例上位ランカーです。戦闘技能の極致の追求にお役立てください。いい。なるほど。こっちが追加されたの。ああ、やっぱり。わ、細っ。こっからキングミシガン、フロイト。Thank you.